困難救助隊の初代隊長です。2019年令和元年6月25日火曜日ですね。今日は、ラジオ昼休みと、帰りにですね、聞いた話から思ったことを述べます。昼間はですね、ちょっといろいろチューニングを回すっていうんですか、なんていうのか分かんないですけど、なんですね、東京 FM ですか、そういうの高見菜のなんとかっていう番組があるんですね。まあやっぱり AKB みたいなね、やっぱり女の人たくさんの中でリーダーに指名されるくらいの人ですから、落ち着きある感じのしゃべり方でですね、ゲスト関根勤さんが孫が可愛くてしょうがないなって話してましたけど、テーマは、婚活を、してますかと、または既婚者の人には婚活をしたことがありますかというような話だったみたいですね。本当10分ぐらいしか聞かなかったんで、10分も聞かなかったですかね。でも 67% はやってないとか、やっぱり結構そうなんでしょうね。やっぱり結びつけられるんでしょうね、そういうことやらなくても本当に。ところが本当に何をやってもどうも婚活やっても、会えないし、そんな話そんな人もいるわけで、本当私なんかも苦労してきましたけどね。まあそうでもないとこういう困難救助隊なんていうことをやらないですけどね。まあ女性中心のサイトにしてありますけどね、まあ、男性も書けるところがあるんですけど、誰もまだ、あれなんですけどね、あの女性の方でも2人3人か、書いてくれてますけどね。でも一昨日でちょうど5ヶ月で1800くらいの閲覧数、延べじゃなくて1人1カウントだと思うんですけど、だから10ちょっとは超えてるんですよね。ただこの頃ちょっと11日10閲覧下がっちゃう時もありますね。ちょっとどういう仕組みになってるか分かんないですけどね、ちょっと適当な、いい意味で適当な広告で、ちょっとやらせてもらってますけどね。でも能動的なのは一番あのこの YouTube さんで、紹介させてもらってるシリーズですから、これを頑張ってなんか本当に、みんな面白いなってずっと思ってくれるようなことを続けていかなきゃなんないんですけど、まあ修練ですよね。でその高見菜さんの番組で、西野カナさんの「もしも運命の人がいるのなら」が流れたんですよね。でもやっぱり、まあ、純粋な乙女心っていうんですかね、本当に運命の人がどこにいるんだろうっていう歌ですからね。もう、まあ、言葉悪いですけど、アバズレの人なんていうのは運命も何もないですからね。あのなんか枕営業とか援助交際とかですね、そんなことしながら、運命の人待ってるっていうのもすごい人間性だと思いますけどね、そんな人がいたとしたら。だからでもやっぱりなんだろう、その中の歌詞の中でも何でしょうかね、やっぱり、好きな人には相手にされないし、誰か付き合ってる人がいるのよみたいなこともあって、まあ本当にそういう何ですかね、リアルな歌詞が西野カナさんの場合は、まあね、ちょっとコミカルな歌、感じのカントリー調のっていうんですかね、曲でしたけど、やっぱり乙女心みたいな。もう西野さん自体がね、やっぱりマネージャーさんですか、どっかご結婚されて今休業しているっていうんですけど、本当にまあ真面目な女性らしい、本当にそういった感性がやっぱりいろんなね大ヒットを生んだんでしょうけどね。そして帰り際ですね、これはよく聞くんですけど、特に月曜火曜が好きなんですけど、夕方のベイ FM の何でしたっけ、ベイラインでしたっけ、火曜日の有村昆さんがね、あのディスクジョッキーと映画評論家ですよね、
アリコンさんですけどね、丸岡泉さんと結婚されてですね、本当ミヤネ屋の時の丸岡泉さんの綺麗なことっつったら本当に思い出しますね。いやー素晴らしい、本当にルックスでですね、うん、あれからちょっとね精神的になんか鬱になっちゃったりしながら、でアリコンさんと出会って見事ご結婚されて、で大理母を利用した出産だったんでしたっけ。本当になんかいろいろ困難救助隊にとってもヒントになる方々ですよね。大理母っていうのはやっぱりこう医療倫理なんかでもなかなか賛否両方論あるんでしょうけど、やっぱ子供が欲しい人にとってはね、やっぱり、ちょっと特殊な方法でありながらも、まあ代理母になってくれる方の母体も安全ならば、まあ医療が発達してですね、まあトラブルになんなければあながちね、高田信彦さん夫妻も確かそうだったですかね。子供が欲しいなっていう人はいるわけですよ。あのなかなか高齢になったりちょっと病気だったりしてなかなかね出産できないけれども、代理母という方法でね、あの結婚、うん、で最初私も不自然かなとか思ってたんですけど、やっぱり冷凍卵子とか冷凍精子とかですね、もう本当に子供ができるんだったらそういうのだってもう本当にもしかしたら大事なのかなってちょっと思い返すようになってしまってるくらい、本当にねやっぱ52歳にもなると本当に難しいですよね。年の差婚、前回も言いましたけどね、年の差婚っていうのも普及させたいですよね。困難救助隊としてはですね、まあ医学は発達してますからね、安全に高齢出産もできるようになればいいですけどね。でアリコンさんが言ってた、アリコンさんのあの今日の一本みたいなコーナーがあるんですけど、これが新海誠監督の琴ノ葉の庭ですね。これ私も一昨年にあの これで見たんですかね、なんかでやってたんですよね、ネットで。それすごい雨とかですね、描写のその細かさでびっくりしましたけどね。だから君の名はとかだと慣れちゃったんで、あのだから琴ノ葉の庭だったのか秒速5センチでしたっけ、どっちかが最初なんじゃなかったか、と思うんですけど、すごい雨の描写が、すごいなとか思いましたけど、ただちょっとですね、やっぱり秒速5センチでしたっけ、あのちょっと記録簡単、本当の簡単で一行記録なんですけど、見た映画の、元気な人がなんかブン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 ってやってますけどね、蚊じゃないですよね、できましたね。なんだっけ、ちょっとですね、ちょっとなんか初恋っていうか若い頃から好き同士のような淡い恋だった人がなんか別の人と結婚してしまうような話で、ね、小津安二郎監督とか、あれですよね、黒澤明監督なんかほとんどキスシーンとかなかったと思うんですけど、それでも名シーンなんですけど、新海監督はなんかそういうのは結ばれる人じゃない人が最初の、まあでも主人公同士だったんですかね、男女の忘れましたけど、だからそういうのはあんまり私としては好きじゃないですけどね。まあ、君の名はもうちょっと一回しか見ないと忘れちゃいますけどね。もう琴ノ葉の庭もどっちかというと女性の方の年上の年の差婚の話で、あと婚じゃないんで年の差の何ですか、墓場っていうんですか、恋愛の寸前みたいな話だったんでしょうかね。でも本当にそういう、それでアリコンさんが言うにはなんかカタカナで世界系っていうのが言われてるんですか、サブカルチャーの面で。ちょっとウィキペディアで見てみましたけど、なんだかわかんないですけど、本当に、周りは本当にすごい戦いがあったり、ね、そういうなんかエヴァンゲリオンがなんかそういう系世界系っていうのの
走りかなみたいなこと書いてあったんでしょうか。ちょっとエヴァンゲリオンもだんだんわけが分かんなくなってる感じだし、なんか変なお色気者みたいで、なんかそんなにいいあれですかね、綾波レイっていうのはやっぱりちょっと神秘的な、まあなんだか人間アンドロイなんなんでしょうね、分かんない人でしたけど、うん、そのなんか主人公の男の子もなんだか、うん、なんかそういうおとなしい、でもおとなしい人間っていうのは男だって昔からいたわけでですね、どうして告白しなきゃいけないんだっていうのは本当あると思うんですよ。だから逆にその告白しまくってひどいくなると路上でナンパしたりしながら、チェとか言いながら、お茶でもどうとか言ってですね、ついてったりして、それじゃゲームですよね。でただそれでが縁になって結婚してちゃんと幸せになった人もいるんで難しいとこですけど、でも告白できない人もはできないですよこれ。うんね、そういうなんか村下幸三さんの初恋なんていうのもね、名作でありますけどね、そういう男の気持ちっていうのはありますよこれ。なんかナンパ野郎じゃない男っていうのはいますから、本当にもう女性から男性だけじゃないですよ、男性から女性も本当に憧れで何も言えずに終わって別れしまったな、卒業とかでってありますよね。世界結もよく分かんないですけどね、だから井上陽水さんの傘がないなんていうのはそういう安保的な時代のそういった感じのに似た感じのことを言うんでしょうかね。でも、ただそういう男性が出てきたっていうのもこれは草食系とか肉食系とかいう単純な話じゃなくて、やっぱりなんか男女の愛を遊びというか、もうくっついて離れて別の人にっていうような、それの反省が現れてんじゃないですかね。だから本当にね、もうどれだけなんかバブルの時代だったか何の時代だったか分かんないですけど、男女の関係が乱れて、それで真面目な人が結婚できないで、まあ、50、60、70のまま未婚のまま死んでしまったような、もう犠牲者だと思いますね。だから困難救助隊としては何とかしてこの令和以降の時代に、まあ令和の時代で私は死んじゃうかもしれないですけど、何かしらですねリベンジしたいですよね。まあ、昭和後期から平成っていうのはちょっと男女関係が乱れた時代だったと思います。もちろんその中でもしっかりと夫婦関係を築いて子育てをして、苦労しながらも楽しい家族を作ってる人もいるわけです。ですしね。で、日本だっておそらく3世代同居だって今だってあると思うんですよね。だからあまりにそのメディアとかそういうフェミニズム的なそういう左向き関係の方々が、ちょっとなんていうんですかね、自由すぎるっていうか、玉が緩すぎるっていうか、ただ原発反対っていうのは立派だと思いますけどね、左側の人っていうのはね、私はまあ私ですから、もういい方を右も左もなく取るだけですけども、とにかく今日はこんなところです。